一時的な精神的ストレスですね。そういうものを軽減してくれる。すなわち、ストレスが緩和されれば、睡眠の質が向上するみたいな、間接的に睡眠に効いてくるようなドリンクだなというふうに思ってます。乳酸菌って聞くと、お腹の調子を整えるとか、腸活とか言ったりしますけど、ストレスとかっていうところにも作用してくるんですね。そうですね。腸内環境っていうのはいろんな研究が進んでて、もちろん睡眠もそうですし、例えば免疫に関連したりとか、いろんな病気とか健康っていうところに絡んでくるって言われてますね。